こちら、これですね。回りました？ええ。お待たせです。客だな、もう。分かってないんですよ。回ってますか？ええ。まあね、半年ぐらい経ってるんですけど、走行距離がね、短いんでね、まあ、あんまり汚れて、取っ替えなくてもいいかななんて話してたんですけど、自分としてはね、やっとけって言ったんですよね。箱ど真ん中にしてください。まだですか？あの色ですよ。正解でじゃないですか。こんな感じでね、今抜けております。箱ど真ん中にしてください、それ。真ん中？そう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 。こういう感じでね、一発目 2.5 にいきますね。そこだと分かりにくいんで、こういう感じで一回拭いてもらうと T シャツについた色で分かりますよね。まあ半紙はぎでしてね、おそらく相当汚れてますよ。いやー甘いですよ。そうですね。そうです。それなんでオイル交換の時は必ずね、このね、蓋をね、取ってあげることによってね、出やすくなりますんでね。それとですね、200系のクラウン、普通ね、一般乗用車、オイル交換、オイルのみだとね、だいたい4リッター缶1缶4リッター入っていると思うんですけど、それ1缶で足りると思うんですけど、200系の場合は、オイルのみで 5.9 リッター入ります。それなんでね、それ8リッターになったんですね。まあ、5.9 なんで6入れたいと思いますけど、皆さんね、クラウンの方ね、皆さん、自分でやる場合はね、1缶じゃ足りないんでね、2缶用意していただくと、いいと思いますね。はい。はい、もうこんな感じで、数滴ですね。垂れてるか垂れてないか、あっという間です。します。もうちょちょぎれてますね。あとちょっと頑張って。よし。ただなかなかね、車の下っていうのもね、見る機会ないんでね。まあ整備士は別としてどうでしょうか。どうでしょうかっていうことで。
オイル無事にね、抜き終わりまして、今ね、ネジ締めに突入ですね。ここもね、しっかりね、締めておいてくださいね。人のやる仕事だとね、信用できないんでね、ぎっちりとね、ここは締めておかないとですね。そうだよ、6リッター近いもんな。はい、ここでしっかり締めますね。ほどほどでね。了解。はい、こんな感じでね。一応ね、最初に 2.5 入れますね。ノズル下にしてください。違います。こう。回転させてください。こう。やりますか。いや、そこじゃないですよ。何してんすか。言ってることわかんない。そう。分かってる。気持ち出したい。早くしてください。いきますね。あんまり。これでね、安心してまた乗れますね。やっぱりね、エンジンもでかいし、車もでかきゃね、入る量も多い、比例しますね。寒いですね、しかし。体寒いです。外気が寒いんで、風が冷たいです。お花の方がね。でもこれで1月2月になったらね、もっと寒いんでね、今やっとくとちょうどいいです。こんな感じでね、3回も入ってますね。はい、終わりましたね。ついにね。どうでした？色。こんな感じでございます。ブラック、クラッシュ。こんな感じですよね。これやって正解だったんじゃないですか。ね。あれですよ、オイルに顔が映ってます。危ない。よかった。こんな感じで。スタイル。あれなんでね、やっぱりね、定期的にね、自分で見た方が間違いないと思います。はい。はい、こんな感じでね、オイル交換終了しました。イェイ。こんな感じで終了しました。ありがとうございました。失礼します。